はい、3番の括弧5です。2x2 乗マイナス xy マイナス y2 乗マイナス 7x プラス y プラス6。長いですね。何について整理しますか？ x について整理すると2乗の項、1乗の項、0乗の項ですね。y について整理すると y2 乗の項、1乗の項、0乗の項です。どっちで整理してもそう大しては変わりませんね。2乗の係数がマイナスというのは結構うざいので、この2を使って2x を使って x について整理しましょうか。x について整理するということは、x2 乗があって x があってこうですからこの調子で整理しますね。そうすると係数2があって 2x2 乗プラスマイナス y マイナス y マイナス 7x そしてマイナス y2 乗プラス y プラス6こんなんですか。塊は3つ、はい、2次の項1次の項0次の項です。こう3つに分けているんです。さあここで、分けた結果これ2次3項式ですね。2次3項の方針って何でしたっけ？2次3項式はこれズバリもうたすき掛けですね。たすき掛けってどういうふうにやったかっていうと、ここを掛け算するここを掛け算する4つの数で因数分解するんですね。x についてたすき掛けするっていうことはかけて2になる組み合わせかけてこれになる組み合わせ、この掛け算は分かりませんね。ここかけてこれになる組み合わせを探す必要があります。まずはそこでここの因数分解からでしょうね。ここの因数分解をしてみます。部分的に因数分解、マイナスでくくっておいた方が楽なのでマイナスでくくってみましょうか。E1 が1の、6ですから32が6マイナスなので、結果マイナスになる必要なのでここマイナスですか。そうするとこうかけてマイナス3の、こっち行って2足してマイナス1 OK ですね。何で因数分解できてるかというとここですね。これ y でやってますから y つまりここは、y マイナス3と y プラス2で因数分解されます。これでたすき掛けいきましょうか。ここはマイナスでくくらない方ですね。ここは後でチェックに使う部分ですから、この値に等しいかどうかをチェックしますから、チェックがしやすいように展開された形。ここは、積を考える必要があるので因数分解された形に持っていきます。そして2とこれマイナス y マイナス 3y プラス2を置いておいて、そして因数分解のラインいきますね。因2が2因2が2、マイナスと y マイナス3と y プラス2をこううまく組み合わせて、y マイナス y マイナス7を作る必要があります。ということはここにこう置いてどっちにマイナスするんですか。
こんなふうにマイナスをつけたらどうですか。そうするとこう2でかけてマイナス 2y マイナス4下が y マイナス3足し算ですね。マイナス y マイナス 7OK ですね。これで、OK になりましたね。これで OK になったってことは今 x で因数分解してますからここで因数分解ができてるはずです。これね、つまりこれを並べて書いてやれば、イコールには書けますね。ここからこの部分を取ってやってここからこの部分を取ってやって、因数分解すればこういう形になりますね。